はい、皆さんこんにちは。今日もドッカンバトルやっていきたいと思います。皆さん元気ですか？僕はまあ見ての通り鼻声で結構風邪気味です。どうでもいい話はもういいですね。え、じゃあ今日は昇龍祭引いていきます。あれ、そう、レジェンド R、レジェンドレアまでね、育成できるキャラ狙いでいきますよ。はい、頑張って50個貯めました。さっき1、2、3、3個、あ、虹、どうだ、ないない、出るのか、やむちゃ、イエイ。はいはい、嫌な予感がする。あー、はい、はい、負け、はーい、はい、なんだこれ、牛乳、はい、え、待って、これはもうわかんない。あー、カメハメハ、嫌な予感。はい、サタン、あ、来た、あ、お、ご飯だこれ、結構いいやつや、多分ブロリーであれや。あ、終わりか。はい、今出たのがこれや、こいつや。ご飯。決意、暴走無効の必殺技発動時に ATK70% アップ。あ、最近出たカテゴリーの根血サイヤ人持ってますね、これ。はあ、はい。ご飯。あ、てか前回出たクーラー、これ結構強いんですよね。あれ反応しない。いや。で、まあ、最近結構ドッカン覚醒したんですよね。これとか。同じご飯やけど。必殺技レベル上げたいんだよな。まあ、ってところですよね。しまらねえ。どうしよう。なんかドッカン覚醒できるやつとかおらんか。まあ詰まってないんだよ。はあ。クーラーとか77枚必要ですよ。ザマスもね、やりたいし。極ブラちょっとね、必殺技レベルマックスしたんですよ、こいつだけ。最初のホホーンってしとったら。待てところですよ。
まあ今日はこれが出たってことで終わりましょう。早いね、今日終わり。終わるの。入れるな。じゃあ、バイバイ。